はい、おはようございます。ということで今日はふわっと始めていきます。手袋をつけてね、家からお届けしております。今日はね、ちょっと家でゆるく料理をしながらね、デカ盛りを作ろうと思いまして、あんまりね、こう手間かかるものをしたくないんで、今日は簡単に包まないシューマイをデカ盛りでね、しかもホットプレートを使って作っていこうと思います。なんかね、ちょろっとテレビで見まして、それがねめちゃくちゃ美味しそうだったんで、でしかもね楽そうなのよ。もうそれが重要、楽そうだから今日はそれを食べていこうと思います。でとりあえずですね、これ僕の目の前にあります、これ玉ねぎですね。普通はね、こういう調理工程なんかはね、キッチンで取って場面転換もして、視聴者様にね飽きられないようにこういろいろと転換すると思うんですけれども、今日はもう手間を省いて省いて省く、そんなねデカ盛りメニューなので、もう事前にこれ玉ねぎをみじん切りしておきました。で今回はお肉をね、これ 2.5 キロほど用意したんですよ。全部はちょっと多いかな、てかこのボウルに収まりきるかわかんないんだけど、ひとまずちょっと待って開かない、いやそしたらここにお肉と、はい、うん、お肉買いすぎましたね。ちょっとね、この 500g は戻します、冷蔵庫に。まあまあまあ、混ぜたらかさも減るかもしれないし、入りそうだったら追加しましょう。でここに調味料か、まずお醤油、そこにオイスターソースで、すりおろしの生姜と、でこれ最後に片栗粉か。やばい、片栗粉は片手で扱えないぞ、ちょっと待ってよ、やばい、どんなもん、これこんなもんでいいか。じゃこれで一旦混ぜると、ちょっとガチで混ぜるんでね、あの一回顔が画面外に行きますあ、これ両手じゃないと無理だな、いや片方素手ですけど、いっちゃいます、よいしょ、よし、ホットプレート準備しましたんで、ひとまずこのお肉を移そうと。で今回ですね、このお肉なんだけど脂身が結構多いからさ、油引かずにちょっと直でいっちゃいますか。お肉だしそんなくっつかないだろう、よいしょ、ええ、でひとまずお肉を慣らしますと。でやっぱね、楽をするとは言ってもシュウマイっぽい見た目にはしたいので、こう切れ目を入れまして、これで区分けは完了かな。でだ、そこにですよ、今回はねシュウマイの皮を細切りに刻んじゃいましたんで、豪快に上からさっと全体的に散らすと、火入れてみないと何とも言えないんですけど、もうすでにね見た目的には100点。でここにちょっとこう1ブロックずつねグリーンピース乗せますと、これいいな。最近もううちの娘もですね、3歳半過ぎて料理のねお手伝いをしたいとかいう時が結構増えてきたんですよ。でも普段ねこう包丁を使ったりとかなんだっていう難しいことはできないので、こういうパーティープレートをねふわっとやるんだったら子供と一緒にやってもめちゃくちゃ楽しそう。ということでただいまですね、こんな感じでグリーンピースすべて敷き詰めました。ここに一回周りに水を回しかけまして、蓋して中火で加熱と。そしたら一旦ですね、この状態で蓋閉めて水が蒸発してきて蒸し焼きになるまで待ちましょう。で待ってる間めちゃくちゃ暇だし腹減ったんで、これ今ローソンでね弁当買ってきたんですよ。これがハンバーグ弁当ということで、めちゃくちゃハンバーグでかくてうまそうだったんでね、待ってる間にこれ食べますということでタイム持ってきましたよ、このハンバーグ弁当ね、うまそうだな。あー、いい匂い、うー、正直ですねメイン食材あるのにこんなの食っちゃっていいのかなっていうぐらいいい匂いしてます。これちょっとね蓋越しじゃなく生で見てもらえますか、ハンバーグ。これねめちゃくちゃ分厚いの、ついてたデミグラスソースかけまして、じゃあシューマイ待ちきれませんので早速ねいただきます。よし、まあ500円ちょっと600円ぐらいしたはずなんだけど、まあまあまあ最近のコンビニ弁当高いですけどね、こんだけハンバーグでかかったらまあ納得しましょう。いただきます。うん、うまっ、やっぱ
いな。再加熱のハンバーグだけど肉汁ありますね。でまたこのデミソースがめちゃくちゃうまいですよ。これご飯に合う。正直個人的には600円近くなっちゃうと普段食べるお弁当としては買えないですけど、この味クオリティだったら例えばちょっといいことがあった日のコンビニご飯とか、まあ、そういった選択肢の中だったらありかも。うまっ。久々に食べたなコンビニ弁当なんて。僕もともとね、今のうちの妻と結婚するというか同棲するまでは実家住みだったんですよ、ずっと。だからね、うちの母ちゃんのご飯食ってたりとかで、同棲してからはね、作ってくれるので妻の手料理毎日食ったりとかしてるので、なかなかねこういうコンビニのものって食べる機会少ないんですよ。だからね、毎回食べるたびに1年ぶりのコンビニ弁当みたいな感じで食べるから、この進化に驚く。うん、昔食ってた学生時代の弁当とかなんかそんなうまくなかったもんな。もちろんね、手料理普通にスーパーで食材買って自分で作った方が安いっす。めちゃくちゃ安いけど、手間とかね、洗い物とかいろんな手間考えて、調理の手間だったりとかで洗い物だったりとかね、そのあたりを考えるんだったら、たまにはねこういう手抜きもいいな。うまい。うん、わっちったぜ。正直沸騰してどうのこうのってなるまでのつなぎだと思って弁当を食ったんですけど、うまくてですね、秒ですね。何分だろう、5分かかってないな。やっちまったぜ。ちょっとでもグツグツ言ってきてるんで一回様子見てもいいですか、自分だけ。あー、なるほどね。オッケーオッケーオッケー。状態はめちゃくちゃ良くなったんですけど、全然まだ火は入ってないですね。でもこのまんまだと底が焦げちゃうんで、ちょっと、中低温に温度移しまして、こっからねじっくり蒸し焼きしましょう。よしよし。ってことで、さっきのシーンからですね、約20分ほど経ちました。肉がね、今回分厚すぎますんで、火の通りが怖かった。だからね、ちょっと長めにやってみました。ひとまず、この20分後のね、シューマイがどうなってるか、皆様と確認してみましょう。僕もまだちょっと見ておりません。そしたらですね、こちらのカメラでいきますよ。3、2、1、ヒット。おさっき一発ですね、水が多かったから捨てたんですよ。で、ほぼほぼカラッカラにしたんですけど、この肉汁が溢れすぎて、もう海。ちょっと食べますか、一回保温にしよう。保温にして、とりあえず、いただきます。うまそう。どうよ、これ。できてる、できてる。これ見えますかね、しっかり中火入ってますよ。一口目はとりあえず何もつけないでいただきますね。うわ、うんま。あ、これいいかも。うちなんかはね、結構人来まして、もちろん大食いの仲間うちだったりとか、あとはこの飲食店の店主さんとかね、飲みに来てくれるので、そういう時にこうやってパーティープレートでね、一皿バーンって出したら、みんな喜ぶと思うな。これ味もものすっごいうまいわ。うわ、これ大成功。もちろん普通のシューマイと違って皮の比率がね、やっぱ少ないというか、お肉の方が圧倒的に多いんで、この肉肉しさ、これがね個人的には好きっす。めっちゃ好き。
とライスに合うように。お、醤油とか入れますか。ちなみになんですけど、個人的にはシューマイってめちゃくちゃ中華料理の中では好きで、中華料理屋さんとかね、食べに行った時に結構な高確率で頼むんですよ。やっぱ蒸し料理って家でやるとめちゃくちゃめんどくさいじゃないですか。だからね、こういった蒸し料理っていうのは個人的にこのお店で食べる料理だっていう感覚だったんですけど、こんだけね簡単にできんだったら自宅でパッと作ってもいいかもしれないですね。うん、これ食い切れるかな、大丈夫かな。やっぱりですね、この家で大食いしてる時とお店で大食いしてる時、なんかね、本当に心持ちとかがもう気持ちが全然違くて、自宅でデカ盛りをして大食いをしようとすると、まあそもそもね、僕自身は家でね全く大食いしない、もう本当に普通の量というか、むしろ一般の方よりも食べないで節制して生活してるタイプなので、この精神的にねあんまり食べないモードになってるんですよ。なんかね、お腹いっぱいになるのが全然お店に比べてね早いんですよ。店舗でもないのにちゃんと大食いできる人ってやっぱすげえなーって思うんだよね。うん、今度これ家族で作る時にミンチだけでも美味しいけど、お肉を自分で叩いて粗みじんで作っても美味しいかもな。やっぱどこかあのシューマイだとゴロッと粗挽きのお肉の食感が残ってるタイプが僕好きなんですよ。今度それで作ろう。写真送って今度作ろうって LINE で送っとこう。もうすげえ、写真越しだとなんかもっとめっちゃうまそうに見えるな。そういえば動画で言ってたか覚えてないんですけど、僕最近脱毛を始めたんですよ。脱毛とは言ってもね、このヒゲの脱毛なんですけど、これ僕動画でちょっと前まではずっとヒゲ生やしてたじゃないですか。っていうのもあれ理由がありまして、本当昔からね肌がめちゃくちゃ弱いので、シェービングフォームだったりとか、しっかりとお風呂入ったその後柔らかくしてから剃るとか、なんかいろんなこと全部やったんですけど、もうとにかく肌荒れが止まらなくて、特にここなんですよ。でやっぱこの撮影をしてると結構ローアングルから撮ったりもするじゃないですか。皆さんから見たらそんな気にしないでも大丈夫だよっていうレベルだったのかもしんないんですけど、一生やっぱ僕自分のここを見てきたので、コンプレックスじゃないんですけど、なんかこうブツブツというかね、そのもう本当に真っ赤に立たれたような肌がやっぱ見てのきつくて、でご飯と一緒に写ってるとなんか嫌だなーなんていうの個人的に思ったので、それを結構避けるためにここら辺この反らないでいいように伸ばしてたというか、まあそんな経緯がありまして、一時期ねヒゲ伸ばしたんですよ。であの脱毛ってこのレーザー黒い部分にしか反応しないんで、白髪がね増えてくると効かなくなってくるらしいんですよ。である日ね、こう鏡を自分で見ながらヒゲ剃ってたら、ヒゲに白髪があるぞとちょっと発生し始めてるぞみたいな時がありまして、これやばいと、もうめんどくさがってる場合じゃない、これは行かないとダメだと思って、で最近ねこうヒゲの脱毛を始めたんですけど、まだですねその医療脱毛2回目なんですけど、着実に効果出てきてまして、あんまねこう映さないよ、映さないんだけど、ヒゲの一部分が丸々なくなってる箇所があるというか、なんかね正直今までこう敏感肌にも優しいシェーバーとかカミソリとか、あとはこのジェルだったりとか、そういうものいろんなもん買って、もちろん生涯で言ったらもう何万もなくなってるわけですよね、使ってるわけですよ。でただね脱毛高いなと思ったんだけれども、それと比べたらそれでまあ数年十数年二十数年持つんだったらそっちの方がいいなと思ってやったんですけど、いいですよ。もしね皆さん悩まれてる方、まあもちろんめちゃくちゃいいんですけど、僕この顔の中でねすごい真逆なことやってますね。
ヒゲは脱毛したけど髪は AGA で生やしてるっていう、もうね、もうとんでもないことになっておりますが、 AGA も脱毛もすごくいいよっていうお話でございました。そしたらだ、この動画には絶対合うでしょうっていうことで、ちょっと前に公開したラーメン延々さん、あそこで持ち帰りラー油販売してまして、それをね買ってきたんですよ。動画で言ったように僕このラー油大好きなんで、でこのラー油はさ絶対シューマイ合うと思うのよ。たらちょっとこのラー油を、うわ、こんな感じでですね、たっぷりとシューマイに合えました。本当にねこのラー油めちゃくちゃうまいんですよ。めっちゃうまいわ、めっちゃうまい。やばやば、食欲がねギア1段階上がりましたよ。めちゃくちゃうまい。このラー油ね、あのいわゆる食べるラー油系なんですよね。しっかりとこれね珍しいんですけど、多分ねお肉が入ってたりとか、あとは焦がしネギだったりとか、これはうまいわ。この香ばしさとね、お肉のうまみと、そういえばね、今撮影してるのが12月3日なんですけど、もうそろそろ年末ですね。まあこんなねありきたりな話題はどの YouTuber さんもやってるんでしょうけど、皆さん今年の年末はいかがお過ごしですか？僕なんかはですね、年末になってくるとやっぱ毎年例年のごとく忙しくて、基本的に毎年お正月になると実家に戻るっていうことは欠かさず絶対にしてるんですよ。でかつまあその前後ね、例えば初詣行ったりとかなんだしたりとかって言って、わりかしこう休みをね作るというか、普段だったら全く取らないんだけど、4日5日ぐらいは何もしないような、もう本当にイベントごとを優先してね動く日がありますので、事前にこう編集をめちゃくちゃ詰めたりだとか、でそれこそ年末年始になるとお店もねやってないので、その前に撮影もストック作るためにグワッと行かなきゃいけないんですよ。だからね本当に時間がいくらあっても毎年足らなくて、またですね今12月3日ですけど、もう日ヒーしてます。うん、なんだかんだ1年間でそういった意味では年末年始が一番忙しいかもしれないですね。あーでもまた今年も太るんだろうな正月。あー最近サボってる、またジムも行かなきゃな。こういう仕事をしてますんでね、体には気を使って毎年ね人間ドックとか健康診断とかは行ってるんですけど、やっぱね年々数字は上がってくるよね。そりゃ年だもの。まあ数字的にはね少しずつ上がってくるよね。こんな生活しててね、全く年取ってもどこの数値も上がりませんっていうの方がもう怖いよ。もうそれは怖い怖い怖い、絶対上がるって。うん、割と最近の動画だとコメントの方でもね、最近痩せましたみたいなコメントもねいただくことがあるんですけど、大丈夫です、僕はしっかりと70キロありますし、健康診断ではコレステロールが C 判定でございます。ただのおじさんだな。そんなこんな言いながら、あと1、2列で最後か。あ、全然いけるな。うん。たらもうそろそろラストか。ということで、ただいまこれ巨大な包まないシューマイ完食しました。ごちそうさまでした。本当はですね、この砕けてしまったお肉でこぼれた玉ねぎだったりとか全部取りたいんですけど、さすがにねこの肉汁に浸ったのはちょっと俺は無理かな。本当はねごめんなさいね、綺麗に食べたいんですけど、もうここはちょっと許してください。まあ、今回ですね僕がやったのは、一応このホットプレート230度まで設定ができますので、一番強火で5分ほどで、グツグツしてきたら200度から
160の間、中火から弱火の間ぐらいで設定しながら約20分ぐらいね火入れしてできたんですけど、普通のねご家庭で作る厚みだったらもっと早くできるでしょうし、なんかねこのフライパンだったりとかホットプレートだったりとか、まあ、お皿とか洗うのめちゃくちゃめんどくさいじゃないですか。わざわざね取り分けてそれも面倒だから、こうやってバーンと出したらお子さんとかもめちゃくちゃ喜んでくれると思いますので、気になった方はぜひご自宅でこれ作ってみてください。最高のパーティーでした。いやーうまかったな。マジでいいな。あれも全然ねえもんな。これだけ。